12月の定例会に、提案を予定しております議案についての記者発表を始めていきたいと思います。で、記者発表の日程が、何回か変更になりまして、皆さん方には大変ご迷惑をおかけいたしました。今回、提案を予定しておりますのは、条例議案が8件、予算議案が5件、承認議案が1件でございます。承認議案につきましては、衆議院議員の選挙の経費について専決をしたものを承認いただくというものでございまして、この分については説明を省略させていただきたいと思います。それでは条例、予算、続けて説明をさせていただいて、その後ご質問あればお願いしたいと思います。おはようございます。総務課の水町です。私の方からは条例議案について主なもの 3つについて説明をさせていただきます。まず子ども子育て関連3法に基づく条例の整備でございますけれども、平成24年8月成立の子ども子育て関連3法の施行に備えて、3件の新規条例と1件の廃止条例を提案しております。これまで幼稚園や保育所等の保育事業に対しましては、各省庁の基準による縦割りの財政支援が行われておりましたけれども、関連3法施行後の新しい制度では、幼児期の教育保育事業全般について市町村が広く関わって共通の制度で財政支援を行っていくことになります。新しい制度では、これらの財政支援の対象事業については市が条例でその運営基準を定めて確認をし、そして給付をする仕組みとなっておりますので、第78号議案、武雄市特定教育保育施設及び特定地域型保育事業の運営に関する基準を定める条例で、その運営基準を定めているところでございます。それから幼稚園保育所認定こども園の施設型の事業につきましては、これまで通り県が認可することになっておりますけれども、それ以外の小規模な保育事業ですね、家庭的保育事業等ということで整理がなされておりますが、それら小規模な保育事業につきましては市が認可することになりますので、その認可基準をですね、79号議案、武雄市家庭的保育事業等の設備及び運営に関する基準を定める条例で定めているといったものでございます。それから第80号議案、武雄市放課後児童健全育成事業の設備及び運営に関する基準を定める条例でございますけれども、児童福祉法の改正によって放課後児童クラブの運営についてはその基準を条例で定めて市が認可することになります。そういうことで、新しいこの条例案では国が示した基準に沿ってその運営基準を定めたものでございますけれども、対象児童がこれまで3年生、小学校3年生までだったものが6年生全学年まで拡大されておりますので、市が実施する放課後児童クラブに関する条例も所要の改正を行っているというところでございます。それから第81号議案、武雄市保育の実施に関する条例を廃止する条例でございますが、この条例内容につきましては子ども子育て支援法施行規則に新たに規定がなされましたので、これを廃止するものでございます。以上4つの議案が、議案の施行日を関係法令の施行の日としておりますけれども、まあ、具体的には政令で定める日となっております。まだその期日は示されておりませんけれども、最短で平成27年4月1日を見込んでおりますので、それに備えた条例の整備ということになります。続きまして第82号議案の武雄市国民健康保険税条例の一部を改正する条例でございます。国庫会計では平成25年の決算で単年度6200万円の赤字が出ております。累積赤字は6億4600万円ということで、かなりの額に達しておりますけれども、本年度以降の療養給付費等の推移等を推計いたしますと、これからも単年度でですね、約1億2000万強の赤字が出る見込みでございます。健全運営を図る条件として少なくとも累積赤字の拡大を抑制することが必要になりますけれども、どうしてもですね、この改正案の通り国庫税の引き上げを
が必要だという判断に立って、この条例案を提案するところでございます。額につきましては、条例案等の概要の1ページに一覧表としてお示しをしておりますので、ご覧いただきたいと思いますが、課税所得200万円で、親子4人の家庭をモデルに試算をしてみますと、年額で現行47万6千円の国保税が、改正後は50万3300円となる見込みでありまして、年間2万7300円の負担増、率にして 5.7% の負担増になります。この改正によって全体で 5.2% 約6200万円の収入増を見込んでおります。一般会計からの繰入れ金と合わせて今後の単年度収支のバランスを確保していくといった計画でございます。施行日は平成27年4月1日でございます。それから学校施設立高等使用料の統一でございますけれども、武雄市立小中学校施設使用条例及び武雄市体育施設設置条例の一部を改正する条例ということで提案をしております。小中学校の体育館と運動場、それから市の社会体育施設であるテニスコートの使用料金を統一するものでございます。まず学校の屋内運動場と屋外運動場グラウンドですね、つきましては概要書のページ2ページの方に改正後の一覧表をつけておりますので、お目通しをいただきたいと思います。本校と分校の区分をいたしておりまして、分校につきましては本校の2分の1額で設定をしているところでございます。それから、テニスコートでございますが、天神崎公園と山内中央公園、それから北方運動公園に、それぞれございますけれども、料金体系が異なっております。これも概要書をご覧いただきます通り、高騰使用料と夜間照明の使用料を統一して整理をしております。現行の使用料は合併前の旧市町の使用料をそのまま設定して継続しておりましたので、額も不均衡で、かつ料金体系もまちまちでかなり複雑なものでございました。今回の改正は引き上げが目的ではなくって、料金区分をできるだけ簡素化して整理をし、額を統一したというところでございます。以上、条例議案の主なものでございます。財政課の松尾です。続きまして、補正予算の概要についてご説明をいたします。今回は一般会計のほか特別会計4件の補正予算を提案をいたしております。一般会計では補正予算額3億4264万2000円を追加いたしております。これによりまして、補正後の予算額は243億5975万9000円で、対前年12月との比較で 0.4% の増ということになっております。補正予算にかかる主なものとして7つの項目を掲げております。1から6までが一般会計、7番目につきましては競輪事業特別会計での計上となります。まず T ポイントレディース受け入れ体制整備費であります。今年3月の開催に続きまして、来年3月の20、21、22の3日間での開催が決定をいたしておりますので、前回と同様市民挙げてのおもてなしに要する経費を計上をいたしております。武雄温泉リレーマラソンおもてなし事業です。西日本新聞主催によります武雄温泉リレーマラソンが来年の4月4日保養村周辺での開催が決定をいたしております。大会参加者のみでも3000人が見込まれておりますので、武雄市の PR おもてなしの経費として観光協会への助成金を計上をいたしております。次に武雄保育園移転新築事業であります。旧武雄保育所につきましては、今年4月からの民営化に伴い、現在社会福祉法人において名称を武雄保育園として旧保育所施設での運営がなされております。今回、武雄保育園
の移転新築に伴う土地の取得費について補助金を交付するものでございます。財源としては地域福祉基金、国の経済対策に伴う交付金を活用するものでございます。有害鳥獣駆除対策協議会負担金でございます。これにつきましては、受益者が3人以上とする国・県の補助事業の条件を満たさない鳥獣被害防止策の設置について、市が単独で2分の1の補助を行うものでございます。これによりまして、受益者1人から補助の対象とし、今年4月以降の設置に遡って補助することといたしております。小中学校給食洗浄室空調設備設置費でございます。夏場に約45度の高温となります給食洗浄室に空調機を設置する経費を計上をいたしております。すでに設置または改築中の学校や春休み期間中に設置が困難な北方給食センターを除きまして全部の小中学校に設置し作業の効率化の向上を図るものでございます。ふるさと納税推進事業でございます。平成21年に21年度に始まりましたふるさと納税、寄付金制度、これを、積極的に活用して新たな財源の確保を図るとともに、寄付者にお礼の品を贈ることで地元特産品の PR 販路拡大を目指すものでございます。事業費といたしまして、お礼の品の購入発送経費、それと寄付申し込みシステムの利用に要する経費等を計上をいたしております。最後でございますけれども、競輪事業特別会計です。ミッドナイト競輪開催経費でございます。これにつきましては小倉競輪場を借りて実施するミッドナイト多郷競輪の開催に伴う収入経費等を計上をいたしております。開催日につきましては来年の1月18、19、20、それと2月の27、28、3月の1日の6日間といたしております。時間帯につきましてはおおむね午後9時から11時過ぎの予定で、観客なしでのネット販売、電話投票の実施により収益増を目指すものでございます。以上、補正予算の概要説明といたします。以上、条例議案と予算議案の説明をさせていただきました。何かご質問あればよろしくお願いしたいと思います。もう一度ちょっといろいろ数字が多かったので説明していただいていいでしょうか。なんか資料、この資料を見ればいいかというのを教えてください。資料につきましては、概要版、12月、定例会条例案の概要というところの1ページに、そうですね、そこには冒頭で申し上げましたので、もう一度申し上げたいと思います。先ほど申し上げました、モデルの家族の件でございますが、課税所得で200万円、親子4人家族をモデルで試算いたしました。国交税の年額が現行で47万6千円。これが改正後になりますと50万3300円になります。率にして 5.7%、額にして2万7300円の増になります。
それからもう一つ申し上げましたのが、全体の収入増の見込みを6200万ということで、全体では 5.2% の収入増を見込んでいるというところです。関連してなんですが、先ほどこの単年度の赤字でだいたい1億2000万円強が見込まれるとあって、その累積赤字を増やさないためにとあるんですが、結局は6200万円なので、まあ、半分ぐらいしか、まあ、補填されない計算になりますが、で あとの半分を一般会計からの繰り入れということで、収支のバランスを取っていきたいという計画でございます。それは4月補正にですか？じゃあ4月の本予算出てるんですか？佐賀新聞社ですけども、その、まあ、合併後からの、まあ、ちょっとあの財政状況をちょっとお伺いしたいんですけども、基金っていうのは合併当初どれぐらいあってですね、基金がどれぐらいの年度でも溶けてしまったのかとか、その辺のちょっと、まあ、財政状況についてもう一回合併時からで結構ですので、説明いただけたらと思います。ここに限ってですか？ここに、はい、暮らし部の中野です。で、まあ、国保の合併当時からの状況ということですが、まあ、財源補填のための、まあ、積み立てですね、準備っていうのはほとんどなかったという状況でございました。で、額にしてももう100万を切るような状態ということで、国保自体の持ち合わせというのはほとんどないということでございます。で、まあ、その間医療費等が伸びましたので、まあ、どうしても保険税だけでは賄いきれないような状態だということで、まあ、先ほど申しました、総務課長が申しましたが、25年度の決算でですね、まあ、単年度で不足額が6200万、これは一般会計から5000万入れた後でもまだ6200万不足している、で累積で6億5000万になっているという状態で、非常にこう厳しい状態で、今後ですね、まあ、29年か30年をめどに、県で、保健所が変わって県の方で運営するという形になります。で、ただそれまでの間はどうしても他業種で運営しなくてはいけないということでございますので、まあ、それも先ほど総務課長申し上げましたが、ここ、まあ、向こう3年間ですね、まあ、27、28、29の財政状況を試算しまして、その不足額のですね、まあ、一部を、まあ、対応するために今回保険税の、引き上げを、まあ、踏み切らざるを得ないという状況になったということでございます。で、それについては年間6000万程度の増収を見込んでいると。で、あと残りの分については、一般会計の方からの、まあ、補填をどうしてもしながら対応せざるを得ないだろうということを今現在考えているところでございまして、その具体的な、予算措置については27年度の当初予算でという形でなろうかというふうに思っております。以上です。その一般会計からの繰り入れというのはこれまで何年度にいくらずつこう行われてきたのかというのは、暮らし部の方ですが、一般会議からの繰り入れが平成24年度の方から始まりまして、現在まで続いていると。26年度も現在、まあ、年間5000万ずつですね、まあ、繰り入れを一般会議からお願いしているという状況があるということです。関連する質問、まあ、国保の加入者というのは市内でどれぐらいで、まあ、なパーセンテージと、まあ、人、頭数ですね、お願いしますか。まあ、25年度末、まあ、これ統計資料からなんですが、被保険者の人数が1万3100人程度で、世帯で、7185というふうになっておりまして、武雄市全体の世帯数が1万7000ありますので、約4割が国保の世帯に加入されているという状況です。以上です。
ございませんでしょうか。すいません。竹尾保育園、これどこに移転するんでしたっけ、あの場所。地区で言いますと竹尾町の大楠地区東部エリアの北側の方になる予定です。具体的にどの辺ですか。大楠の玄関どこですか。西部家畜保健所の南側です。JA の東西側ね。そうですね。今度市長ができたんで、あ、新しい道が真ん中できたでしょ。そこの沿線通りです。橋口組の隣ね。隣っていうか、手前の方ですね。あ、わかりました。住所で言っていただくと、今何という住所から今度新しい何という住所に移る、行政区名ではなくて、移転予定。あ、子ども部の諸岡でございます。移転地につきましては、まあ、現在は農地ということになります。で、地区でいきますと竹尾町の大座富岡、行政区は大楠ということになります。現在の保育所の住所は、現在の竹尾保育所、竹尾保育園については小学校の隣のところがありますけれども、行政区では八津波、そこも富岡、大和は富岡です。すみません、関連して読売新聞ですけど、あの取得経費の内訳はどうなってますか。大丈夫です。補助の内訳になりますけれども、取得にかかる費用を補助するということで考えておりまして、まあ、全体では1億7100万程度でございますけれども、まあ、これ中には用地の購入、それから造成関係ですね、まあ、こういうものが見込まれております。取得の、まあ、用地の購入分については1億1000万程度になろうかというふうに思います。そういう試算で、予算をお願いしているところでございます。残りはじゃあ造成と考えていいですか。造成費あるいは諸々の手続きの費用、まあ、こういうものが必要になろうかというふうに考えています。あと、すみません、ふるさと納税推進事業なんですけれども、まあ、各市力を入れてやっているところだとは思うんですが、まあ、少し他市が先行しているので、まあ、どういったものをこう、まあ、機械種として地元特産物として置く予定なのかを教えてください。具体的にな、お土産、お礼の品につきましては、まあ、現在、ずっと詰めているところでございます。まあ、基本的には地元特産物ということで、考えておりますし、細かい、内容についてはですね、まあ、営業部も含めましてつながるともにですね、まあ、詰めている状況でございます。はい、教育部ですけれども、先ほど課長の方からですねちょっと説明あったかと思いますけれども、来年度給食室の改築をする中学校あります。
それとあと北方の小学校中学校につきましては給食センターで対応しておりまして、そちらの方はちょっと規模が大きいものですから春休みの工事では間に合いませんので、どうしてもそこだけはですね遅れて夏休みの工事ということで当初予算の方で対応したいと今のところ考えています。それ以外はですから先ほど言いましたようにもうすでについている学校が一つ、それと工事用が工事来年の工事が一つ、それとあと給食センターが二つで合わせたら16校になりますので、全ての小中学校ということですね対応したいと考えています。あ、すいません、Tポイントレディースの受け入れ体制整備費ですけれども、この中身をちょっと教えてください。営業部です。Tポイントレディース昨年もございましたが、昨年と同様の同等の金額なんですけども、報奨費に商品代として100万、それから需要費に、横断幕等の作成費を見込んでおります。それとあと助成金ということで150万円ほどを、受け入れ体制の助成金ということで市民挙げてのおもてなし、豚汁の振る舞いだとか飲食店での歓迎ステッカー、あるいは来場者に対するエリア情報の配布等を考えております。現在のところ決まっているのは開会日が3日ということで、後の日程につきましては、その前に議運がありますので、その中で、いろんな要素がこうありますけれども、そこら辺勘案して決定されるというような状況です。議運はいつあるんですか？28日と、2日、2回今予定をされております。他にございませんでしょうか？すみません、はい、どうぞ。お尋ねしますけれども、今日は市長が不在ということですけれども、佐賀新聞の首長同棲によると、市外用務ということですけど、いろいろ大事な予算がですね揃ってますので、ぜひお尋ねしたいことがあったんですけど、今日は市長はどういったご意見で？どういったご意見でこの記者会見、大体市長が出てきて説明されるかというふうに思います。大体21日に市長がおるときにする予定でしたが、選挙等の関係がございまして、今日に延ばしたということで、今日はどうしても外せない理由がありましたので、市長が不在ということで。東京ですか？場所は？場所は、東京じゃないですか、はい、今日帰ってまいります。よろしいでしょうか？はい、そしたら以上をもちまして記者発表を終わりたいと思います。お疲れ様でした。